両親ともに出来損ないだから、こんな子供が生まれるのよね。そうふふっと笑って見下す義母。翔太も義母の意見に賛成なのか、しきりにうなずいている。さすがに両親を侮辱されては許せない。義実家と絶縁させていただきます。親戚とも今後一切会いません。私は泣きそうになるのを我慢して主張した。すると翔太は面白いと言わんばかりの顔をして言い放つ。じゃあ離婚だ。出てけ。わかったわ。義母や翔太には絶対に負けない。私は強く拳を握った。私は桜井真希。今年で45歳となる。半年前に結婚した同い年の翔太と二人で暮らしている。翔太との出会いは結婚相談所だ。40歳を過ぎてもなかなか結婚しない私を心配した母が結婚相談所への登録を勧めた。私は両親のような結婚をしたいと思っていた。両親は恋愛結婚だ。中学の時の同級生同士でずっと仲が良かったという。だから私は結婚相談所で出会うというのはあまり乗り気になれなかった。登録してすぐはお見合いの申し込みも全然来ず、時間だけが過ぎるばかり。もう結婚相談所を退会しようかと思ったその時、翔太からのお見合いの申し込みがあった。初めてのお見合いだが、翔太との時間は楽しかった。お互い同じ漫画が好きだと分かって意気投合。終了時間になる頃には次に会う約束をしていた。そうして数回デートをしていくうちに付き合うことになった。翔太とは燃え上がるような恋ではないけど、一緒にいて楽しい。すると翔太も同じ気持ちだったようで、私にプロポーズしてくれた。私は翔太にOKの返事をする。結婚式はお互い仕事も忙しいし、あげないことに決めた。それに翔太の家は義父が3年前に亡くなっており、義母はまだ悲しみに暮れていると聞く。そんな中で結婚式は行えないという翔太の判断だ。私も翔太の意見に納得している。代わりに入籍後、身内だけで食事会を行う予定だ。両親にも伝えると食事会を楽しみにしてくれている。特に母なんて大喜びだ。やっと真希も結婚するのね。私とお父さんみたいにいつまでも仲良くしてね。自分のことのように嬉しそうに話す母に、私も笑顔になった。いつか両親のように仲のいい夫婦になりたい。私は翔太との結婚にそんな夢を見ていた。そして入籍の1週間後、私たちは両家の食事会をした。そこで私は義母に初めて会ったのだが、度肝を抜かれることになった。店で待っていた私と両親、そこに遅れて翔太と義母がやってきた。義母は遅刻をわびることもなく、私を上から下までじろじろ見た挙句に言い放つ。あなたがうちの翔太をそそのかした女ね。見た感じ地味なのに、どうやったのかしら。半と鼻で笑う義母。初対面から好戦的な義母に、私と母は固まった。父は静かに義母を睨んでいる。とてもじゃないが、亡き義父の悲しみに暮れているようには見えない。そんな中、翔太が慌てて口を挟んできた。母さんってば、真希が驚いてるだろう。俺は真希がいいと思ってるから、今回母さんに紹介するんだよ。だって、この女はもう45歳でしょ。子供も望めないような女と結婚するなんて、意味ないじゃない。義母は当然とばかりに答えた。確かに私は妊娠適齢期を過ぎているし、
子供を持つなんて考えていなかった。義母にとってみれば、翔太は一人息子。きっと孫を期待していたのだろう。私がどう答えるべきか悩んでいたとき、父が口を開いた。いくらなんでも失礼すぎじゃないだろうか。翔太君だって真希と同い年だし、そこまで言われる筋合いはないはずだ。45歳でも男と女では意味合いが違うでしょう。男は仕事を頑張ってきた勲章だけど、女はただの生き遅れ。そんな女、うちには必要ないわ。義母はそれだけ言うと席を立ち、そのまま出て行ってしまった。翔太はうちの両親に謝っていたが、場の空気は重かった。本来なら、この時点で結婚を取りやめるべきだったのかもしれない。だがすでに翔太とは入籍している。もう後戻りなんてできない。あんな義母とうまくやっていけるのだろうか。私の不安は増すばかりだった。それからというもの、私は義母の横暴さに困惑している。義母は私たちが住むマンション近くに住んでおり、いわゆる近距離別居だ。そのせいで義母はアポなしで突然私たちの住まいにやってくる。お前はうちの嫁だから、実の親よりも私を優先して当然なのよ。あの顔合わせの食事会の数日後、義母はいきなり来て私にそう宣言した。しばらくして仕事から帰ってきた翔太に相談するも、彼は大きなため息をつく。母さんは早くうちに馴染んでほしいだけだよ。マキは桜井家に嫁に来たんだから、そこは理解すべきじゃない？そんなこと言われても。ショックを受ける私に翔太はさらなる追い打ちをかける。そもそもマキは子供が産めない時点で俺や母さんに迷惑をかけてるんだから、親戚たちにも顔向けできないし、俺だってすごく恥ずかしいよ。いかに自分が妥協して私と結婚したかを延々と語る翔太。私は翔太のことが嫌になり、口からつい本音が出てしまう。じゃあ私と結婚しなければよかったじゃない。親戚の人たちが納得する女性と結婚すればいいでしょ。すると翔太は苛立ちながら言葉を返す。もう真希と結婚したから手遅れだよ。そもそも俺がもらわなかったら真希はずっと独身だよ。真希はそのことに感謝して俺の親戚に媚びを売らなきゃ。そんなの興味ないわ。別に翔太の親戚なんてどうでもいい。すると翔太は呆れ返った顔をする。お前、親戚付き合いもまともにできないなんて、どんな家で育ったんだ。本当に常識がなさすぎる。それから翔太は私のことをダメな女だと散々見下してきた。極めつきの一言が最悪だ。生き遅れの女だから俺に尽くすと思ってたのに、本当に計算違いだよ。どうやらこれが翔太の本音のようだ。本当は私のことなど好きではなく、単に都合のいい女が欲しかっただけ。こんな結婚に幸せな未来なんて見えない。悔しくて私が黙ったままでいると、翔太はそのまま出かけてしまった。やり直せるならこの結婚をなかったことにしたい。しかし入籍してまだ1ヶ月も経っていない状況で、簡単に離婚なんてできないだろう。どうしたらいいの。両親のような幸せな結婚をしたいという夢がガラガラと崩れていく現実に泣きたくなった。そして月日は流れ、翔太と入籍してから3ヶ月が経った。ここまで地獄の日々だった。義母は相変わらずアポなしで家に突撃してきては私を罵ってくる。先日は夕飯の準備中に現れ、勝手にキッチンに入ってきて
悲鳴を上げられた。何よこの味噌汁、見た目が薄すぎるわ。こんなものを翔太に飲ませてるの？そして義母は醤油をドボドボと入れる。私は慌てて義母を止めようとした。お母さん、やめてください。このお味噌汁は出汁をしっかりとっていますから。味噌はわざと少なめに入れてるんですよ。これは私の母から教えてもらった作り方だ。健康志向の母は自身の仕事が忙しい時でも食事は丁寧に作る。だから私も母に習って塩分控えめの食事作りを心がけていた。翔太も私の作った食事には文句を言わなかった。きっと納得して食べてくれているのだろう。しかし義母には伝わらない。どうせ市販の顆粒だしなんだから、どれも一緒でしょう。味噌は濃いめの方が美味しいのよ。私は出汁を煮干しや昆布などの食材で取るが、どうやら義母は違うらしい。自信満々に自分の料理を自慢する義母に何も言えなかった。そして去り際、義母は命令する。今度の親戚の食事会はまともな食事を作りなさいよ。わかったわね。そのまま義母は帰ったが、私は動揺した。食事会のことなんて全く知らなかったからだ。翔太が帰ってきてからすぐに尋ねる。お母さんが来て食事会の話が出たんだけど、一体何のこと？あれ、言ってなかったっけ？毎年父の命日に親戚一同集まって実家で食事会をするんだよ。うちは本家だからね。はあ？聞いていないんだけど。私は初めて聞く話に戸惑ったが、翔太は気にしていない。今年はマキがいるんだから、マキが親戚のみんなをもてなしてよ。今までは母さんが一人でやってたんだから当然だよね。翔太の言動に私は真っ青になった。すぐに何人分の料理を作ればいいのか、アレルギーを持つ親戚はいるのかを尋ねたが、翔太は全然頼りにならない。そんなの男の俺にわかるわけないだろう。知りたいなら母さんに聞けば。私が仕方なく義母に電話して聞けば嫌味炸裂だ。来週なのにこんなギリギリに聞いてくるなんて本当に呆れるわ。嫁として失格ね。なんとか頼み込んで義母から教えてもらい、私は電話を切る。そして母にも電話して事情を説明。食事会にふさわしい料理のレシピを教えてもらい、私はほっと一息ついた。当日早朝から私は家で料理を作っていた。食事会はお昼の15時開始だと義母から聞いている。家と義実家の距離は目と鼻の先だ。義実家のキッチンの勝手がわからないことから、私は家で作って持っていった方が効率的だと判断した。幸い参加するのは5名だけの小さな食事会だ。それならなんとか義実家まで私一人でも持っていけるだろう。食事会の3時間前、翔太が私に声をかけてくる。俺、先に実家に行ってるから。わかったわ。後から私も料理を持って伺うわね。私は準備に忙しくて翔太の言動を気に留めなかった。食事会の2時間前になり、なんとか料理が完成。会場のセッティングもあるだろうし、私も早くお母さんの家に行かなきゃ。私は料理を持って慌てて近くの義実家へ向かう。そして義実家について玄関扉を開ける。失礼します。私は中から聞こえる声に違和感を覚えた。どう聞いても複数の声がするのだ。嫌な予感がして足早にリビングへと向かう。そのままリビングへ続く扉を開けると、予想外の光景が広がっていた。
翔太は楽しそうにビールを飲んでいる。親戚たちも食事を始めており、楽しそうに談笑していた。翔太は私に気づくと機嫌悪そうに言い放つ。お前いつまで待たせるんだよ。もう食事会が始まってるぞ。信じられないのは、出前を取ったのであろう寿司が並んでいることだ。事前に義母や翔太から言われたことと違う。私が固まっていると義母がニヤニヤして言った。あら、言われた通りに料理を作ってきたの。でも残念ね。ちゃんと特上の寿司を用意したし、お前が作ったそんな貧相な料理はいらないわ。寿司、うめえ。翔太は嬉しそうに寿司を食べている。親戚たちも寿司を食べて上機嫌だ。義母はその様子を見て勝ち誇った顔をする。分かったらさっさとその貧相な料理を持って帰って。それからお前の寿司は注文していないから、家で一人寂しくそれを食べれば。母にレシピを教えてもらって作ったんですよ。私は母まで否定された気がして悲しかった。だから恨みがましく言ってしまったが、義母は私が盾ついたことが許せないらしい。嫁が反論するなんて非常識よ。はあ、そうか。両親ともに出来損ないだから、こんな子供が生まれるのよね。そうふふっと笑って見下す義母。翔太も義母の意見に賛成なのか、しきりにうなずいている。前の食事会でも、牧の親って貧相な格好だったもんな。両親が貧相だから、お前や料理も貧相なんじゃね？それ、本気で言ってる？私は翔太を睨みつけた。途端に義母は笑う。お前の親は大した仕事についていないんでしょう。うちみたいな由緒ある本家にお前たちはふさわしくないのよ。恥知らずもいいとこだわ。さすがに両親を侮辱されては許せない。義実家と絶縁させていただきます。親戚とも今後一切会いません。私は泣きそうになるのを我慢して主張した。さすが礼儀知らずね。そんな女うちには必要ないわ。親戚たちも義母みたいな性格の人ばかりなようで、みんなクスクスと私を見て笑っている。私が見る限り、ここにいる親戚たちは70代以上だ。いい年して性格が悪いなと思う。そんなことを考えていると、分家だという男性は言った。翔太は出来損ないの嫁をもらったな。桜井家と絶縁なんて非常識にも程がある。今後は苦労するぞ。苦労するわけないじゃないですか。私、今日のことは絶対に後悔しませんから。きっぱりと私は返事をした。絶対こんな奴らのために泣いたりなんかしない。すると翔太は面白いと言わんばかりの顔をして言い放つ。じゃあ離婚だ。出てけ。わかったわ。義母や翔太には絶対に負けない。私は強く拳を握った。そのまま家に帰って自分の荷物を最低限まとめる。作った料理も義実家に置いておきたくなかったので一緒に持ってきた。そして実家へと向かった。実家は電車で30分くらいのところにある。実家に着くと母が出迎えてくれた。おかえりなさい。お父さんはまだ仕事だけど何かあったの？今日は翔太くんのご実家で食事会のはずよね。母は心配そうに私を見つめてくる。私は先ほどまであったことをすべて母に話した。すると母は明らかにショックを受けた顔になる。
お母さんが思い出のレシピを教えてくれたのに、こんなことになってごめんなさい。自分で作った料理を母に差し出す。一人では食べきれないけど、せっかく母に教えてもらった料理だ。それにこのレシピは父との思い出のあるレシピだと聞いていた。だから私は捨てるなどしたくなかった。母はそっと料理を受け取ってくれる。これはお父さんの職場に差し入れましょう。みんなマキが作ったと知ったら喜んで食べてくれるはずよ。ありがとう。作った料理が無駄にならなかったことで私はほっとした。その後すぐに母と一緒に父の職場へ差し入れに行く。みんな喜んでくれて、料理はあっという間になくなっていった。たまたま父は仕事が一段落したところだったので、母と一緒に事情を説明すると、父は明らかに苛立ちを見せる。そこまで舐められたんじゃ俺も許せない。マキ、もうあいつの元には戻らなくていいからな。そうよ、私たちが味方だから安心しなさい。お父さん、お母さん、本当にありがとう。両親がそう言ってくれると心強い。私は両親に感謝した。そして父の仕事が終わって夜、三人で家に帰ってきた。実家はとても落ち着く。その夜はずっと両親の馴れ初め話を聞いた。両親が仲良さそうにしているのを見て、やはり妥協しての結婚は良くないと思った。翌日、私は離婚に向けて動き出す。父に紹介してもらった弁護士に会って、これまでの事情を説明。すぐに内容証明を家と義実家へ速達で送ってもらった。この時点で翔太から何度も連絡があったが、私は徹底的に無視した。もう翔太にとって都合のいい存在なんかでいたくない。私は反撃に闘志を燃やしていた。そして3日後、今まで以上に翔太からの着信が入る。きっと弁護士が送った内容証明の中身を見たのだろう。翔太だけでなく、義母からも鬼のような着信が入っていた。これ以上無視し続けても仕事に支障が出るだけだ。私は翔太からの電話に出てやる。何か用？この内容証明はどういうことなんだ？本当に俺たち離婚するのか？翔太は涙声で話している。あの3日前の強気な態度から一転、弱みを見せれば私が許すと思っているのだろう。離婚するんでしょ？だから弁護士に依頼したのよ。あとは弁護士事務所を通してちょうだい。翔太へ淡々と言葉を返すと、彼は途端に本性を表す。こっちが下に出たらいい気になりやがって、帰ってきて土下座しろ。土下座なんてするわけないじゃない。そもそも悪いのは翔太たちでしょ。やっぱり本心はちっとも反省していないらしい。翔太と一緒に義母もいるようだ。ふざけるんじゃないわよ。今すぐそっちに行くから直接話をつけようじゃない。義母も鼻息荒く叫んだ。そうだ、離婚するなら慰謝料よこせ。お前のせいで無駄な時間を使ったんだからな。わめく翔太に私はため息をつく。このままでは埒が明かないし、さっさとケリをつけた方がいいだろう。わかったわ。じゃあ直接話し合いましょう。そう言って私は翔太へ実家の住所を教えた。30分後。こんなところまでわざわざご苦労様です。私は実家の前に来た翔太と義母に声をかけた。そして私の後ろには両親がいる。父には急遽仕事の調整をつけてもらっていた。もちろん
翔太たちを家の中に入れる気はなく、家の前で話を終わらせるつもりだ。翔太と義母は実家を見てポカンとしている。うちの実家よりもでかい。ぽつりと翔太がつぶやく。うちの実家は義実家の3倍以上の広さがある。だから翔太が驚くのも無理はない。義母も実家の大きさに困惑しているようだ。ここまで大きいなんて、一体何の仕事をしているの？うちは代々総合病院の院長を務めていますからね。広松病院ってご存知ですか？広松病院ですって？義母の金切り声に近い叫びに翔太が動揺する。母さん、いきなりどうしたんだ？びっくりするじゃないか。しかし翔太の声は義母に届かない。義母はひどく動揺したままだ。広松病院ってこの辺りじゃ有名な総合病院じゃない。やっぱりご存知ですよね。さすがに知らなかったらどうしようかと思いました。地元ではみんな通っている病院ですからね。実はうちの家庭は代々医者一族だ。父は広松病院の院長で、母は院長補佐を務めている。もちろん私の仕事も医者だ。ただし父から新婚だし家庭を大切にしろと言われて、今は外来患者の診療のみ担当している。だから職場の医者や看護師とも私は仲がいい。そのこともあって手作りの差し入れもみんなが喜んで食べてくれたのだ。私が丁寧に説明してやると義母は真っ青になった。みんな体調が悪くなったら広松病院に行ってるわ。親戚も通ってるはずよ。あそこには名医がいるって噂だから。ああ、それ父のことですね。間髪入れずに答える。父は若い頃にアメリカに行って自分の腕を磨いた。母が若くして私を育てる中、単身で奮闘していたそうだ。そのおかげで外科手術はお手のもの。今では全国各地から父の手術を求めて患者が来るほどだ。そんなすごい人だったなんて。悲痛な声を上げる翔太。少なくとも貧相な仕事ではないわよ。翔太よりもたくさんの収入があるから。そもそも翔太の年収なんてお父さんの月収じゃないかしら。翔太は悔しそうな顔をしていた。散々私の両親を貧相と見下したのだ。これくらいで許してやる気はない。そもそも貧相って何を指すの？私は翔太に尋ねる。うちの両親の正体が分かった今、翔太は口をもごもごさせるしかできない。服装ならお父さんの方が翔太より何倍もいい服着てるよ。というか翔太の服ってノーブランドだよね。え？だってこれは古着屋で高かったし。翔太は自分の着ている服がいいものだと思いたかったようだ。騙されたんじゃない？それネットで1500円で売ってたわよ。翔太ってば見た目だけじゃなく見る目も貧相なのね。はあ？ふざけんな。顔を真っ赤にしているが図星すぎて反論できないらしい。次は義母だ。黙ったままの義母に私は思い切った発言をした。お母さんも貧相になる可能性がありますね。え？義母は意味がわからないのかポカンとしている。もう少しわかりやすく説明してやることにした。だってお母さんやご親戚の人たちにはもう二度とうちの病院を受診することはありえませんから。病院探しに奔走してやつれちゃうかもしれませんね。は？それはどういう。ここまで言っても
義母は本当に理解できないようだ。そろそろ奈落の底へ突き落としてもいいだろう。動揺しきりの義母に、私はにっこり笑って伝える。だって、私の両親は出来損ないなんですよね。そんな出来損ないに自分の命を任せられないでしょ？二度とうちの病院には来なくていいですよ。もちろん、ご親戚の皆さんも同じです。そんなことって。義母は絶望感いっぱいの表情をして、力なくその場に崩れ落ちる。話していた場所は家の前だし、地面だから汚い。しかし、義母は気にならないようで、真っ青な顔でうつむいたままだ。すかさず、翔太が私に反論してくる。いくらなんでも母さんに失礼だぞ。それに、病院が患者を選んでいいのか。まるで、自分たちに非はないという物言いに腹が立つ。翔太は、義母が私の両親を見下したことを忘れたのだろうか。そもそも、出来損ないと否定したのはお母さんよ。ご親戚の皆さんも笑うばかりで助けてくれない。うちじゃなくても近くに地域病院もあるんだから、そちらを選べばいいだけでしょ。私の返答に翔太は口をつぐんだ。私たちと違って貧相ではないお母さんが、わざわざうちの病院を選びませんよね。地域病院の方が高尚なお母さんには、ぴったりかもしれませんよ。義母へわざと話しかけると、彼女は悲痛な声を上げる。地域病院は設備も古くて、病院食もまずいのよ。だからみんな最新設備が揃って、食事が美味しい広松病院へ行くの。それなのに、そんな意地悪言わないでよ。そこですかさず、母が口を開く。うちの食事は貧相なんですよね。広松病院では管理栄養士がいますが、私も食事をチェックしていますから。貧相な我が病院の食事は、避けたらいかがですか？母はニコニコしているが、目は全く笑っていない。そうよね、お母さん。きっとお母さんには、うちの病院食は合わないわ。だって食事会で散々、うちのこと貧相だって言っていたし。義母と翔太は先日の食事会の話が筒抜けになっていると気づき、ひどく動揺している。いえ、その母さん、どうする。二人とも完全に心が折れたのか、顔を真っ青にさせている。そこで父が口を開いた。大事な娘を傷つけた人たちなんて絶対に許さない。うちの病院は親戚も含めて一生できんだ。どこかよその病院に行ってくれ。院長である父の怒声にびっくりする義母。父が言うことは絶対だ。そのことは義母も分かっているようで、頭を抱え始めた。そんな、万が一病気になったらどうしたら。母さん、何とかしてくれよ。義母は涙を流している。自分がやったことの重大さに気づいたのだろう。だが今さら後悔しても遅い。そして翔太はこの状況でも義母に頼りきりらしい。おろおろしながら義母に声をかける翔太を見て、本当に情けないと思う。そんな時、義母はあることを思いついたようだ。そうだ、離婚するなら慰謝料を払いなさいよ。お金ならあるでしょ。翔太もパッと顔を上げた。手切れ金代わりにもらってやる。早く出せ。そう言って右手を差し出す翔太。私は大きなため息をついて言い放つ。慰謝料なんて払うわけないでしょ。弁護士を通して争ってもいいわよ。翔太は慰謝料をもらえないと分かり、助けを求めるように義母を見る。もうこんな男はいらない。私は義母にすがる翔太に話しかけた。そうだ、
今住んでる賃貸マンションの名義、翔太に変えておいたからね。は？何を？あのタワーマンション、家賃が30万なのよ。もう離婚して私はマンションを出るから、翔太が来月からちゃんと家賃を払ってよね。翔太は悲痛な声を出す。は？30万って。給与が家賃で消えちゃうじゃないか。そんな金額払えないぞ。知らないわよ。今までずっと私が払っていたんだから。もう出ていくし、住む人が払うべきでしょ。よかったじゃない。高級マンションだし、高尚な翔太にはぴったりね。私は嫌味たっぷりに言葉を返す。母もコロコロと笑う。貧相な娘はこの家に住みますから。まあ、マンションよりも何倍も広さがありますけどね。父も翔太に追い打ちをかけた。マキは家賃だけじゃなく、生活費も多く出していたはずだぞ。きっとこれからの生活レベルは下がるな。翔太は父の言葉に顔を上げる。嘘だろ。もうマキのご飯が食べられないのか。義母は不思議そうな顔をした。私は義母に向かって言う。私が作る貧相な食事は、高級スーパーの有機野菜や一流の素材を使って作ってますから、かなり美味しいはずですよ。母さんのご飯はまずいのに、これからどうしたらいいんだ。私の食事がまずいですって。義母はかなりショックを受けたようだ。実の息子に嫁の方が料理がうまいと言われたら、そうなるのも無理はない。二人とも放心状態となっている。きっと放っておいても義母と翔太は自滅するだろう。私は絶望的な顔をする二人を無視して両親に声をかけた。お父さん、お母さん、寒いし、そろそろ家の中に入りましょう。義母たちを見ることもなく、私たちはそのまま家の中に入った。その後、私と翔太は離婚。すんなり離婚できたわけではなく、かなり揉めた。翔太が離婚は嫌だと手のひらを返したのだ。弁護士事務所で私と両親、そして翔太と義母の5人で話し合った。やっぱり離婚はなしにしてくれよ。あのマンションが結構気に入ってるんだ。今は母さんも住んでるし。どうやら私が実家に戻ってすぐ義母がマンションに居座っているらしい。あのマンションはコンシェルジュもいるし、エントランスも広々としていて綺麗だ。私はきっぱりと告げる。気に入ったなら翔太が家賃を払い続ければいいだけでしょ。30万も毎月家賃を払えるわけないだろう。お願いだから戻ってきてくれよ。それにうちの家は借地なの。あと5年もしたら家を壊して返さなきゃいけないのよ。は？どういうことだよ。突然義母が打ち明けた衝撃的な事実に翔太は明らかに動揺している。義母が言うには、本家といっても栄光は昔の話。大祖父が会社を倒産させてから一般家庭と大差ない生活をしていたそうだ。そんなの知らなかった。翔太は愕然としている。私や両親も呆れて何も言えない。その後翔太はすがりついてきたが、私は拒否。弁護士の説得のもと翔太は離婚に同意した。しばらくして翔太と義母はマンションを追い出されたそうだ。家賃を滞納し続けたらしい。今は義実家に戻っているそうだが、あと5年もすれば家も取り壊して更地になる。しかも家の解体にかかる費用も負担しなければならないとのこと。義母は年金暮らしだし、翔太が払うしかない。翔太にとってはかなり痛い出費だろう。そして義母や親戚も痛い目を見ている。
あの後、義母は病気が発覚。地元だと、うちの父でないと治せないような難しい病らしい。義母は私たちに頼ろうとしたが、私はきっぱりと拒絶した。出来損ないの両親のお世話になんてなりたくないですよね。それに、今はあなたとは他人です。うちの病院に来たら、きちんと入院費を請求しますよ。真っ赤な顔をして、義母は言い返してくる。もういいわよ。あんたたちみたいなやぶ医者、絶対に世話にならないから。それはよかったです。二度と私の前に現れないでくださいね。義母は悔しそうな顔をして去っていった。その後、義母は違う病院に行ったが、様子は芳しくないと聞く。翔太も義母同様泣きついてきた。もともと家族なんだから、母さんを治してくれよ。一番いい個室を準備してやってくれ。もちろんただでな。翔太は家賃の滞納分を支払うために借金がすごいことになっているそうだ。それに借金のことが会社にもバレて退職に追い込まれたと聞く。そのせいでお金が全くないらしい。無料で治療なんてできるわけないでしょ。仕事の邪魔だから帰ってください。翔太はその後も騒いでいたので警備員に追い出してもらった。あんな非常識な人、離婚して本当に良かったと思う。その後、親戚たちも散々なことになっているようだ。近所の人からは、親戚たちと関わるとうちの病院に入院できないという噂が立っていると聞く。そのせいで近所の人たちから避けられているそうだ。きっと親戚たちも次は自分の番だと怯えていることだろう。悪い行いは自分たちに返ってくる。きっと義母や翔太たちにとって今回のことはいい勉強になったはずだ。あれから2年が経った。私はフルタイムで勤務している。到着もするのでなかなか忙しい。しかし結婚していた頃よりとても幸せだ。なぜかというと恋人ができたからである。相手は父から紹介してもらった人だ。この病院を担当する MR という製薬会社の営業をしている。実はずっとマキのことが好きだったらしくてね。いい人だから一度考えてみてくれないか。私より2歳年下の彼は今までずっと仕事一筋で恋愛している暇はなかったらしい。彼は私に対してとても誠実に接してくれる。私もどこか父の面影がある彼のことを好きになり始めている。母はその話を聞いて大喜びだ。やっぱり好きな人と結婚しなくちゃね。私は応援するわよ。まだ恋人関係にはなっていないけど、少しずつ前に進められたらと思う。いつか両親のように仲のいい夫婦になれたら、これ以上の嬉しさはない。私はこれからの未来に希望を持っていた。